よいしょ。はい、皆さんこんばんは。バニラエレクトです。どうも。はい、ガーネットさん、ドロナミさん、コンパニード。はい、ね、ドロナミさんはね、夜勤中、わざわざコメントありがとうございます。うん、ごめんごめん。GTA のままだったわ。ゲーム音量。よいしょ。はい、じゃあ今日も参加型やりまーす。お願いしまーす。どうなんだ？あー、絶対なか。でしっか。今しか行けないクエストがあるね。おしっていうのうつつな。だっけ。はい、ガーヘッドさんどうぞ。準備もろもろ、どうぞお忘れなく。だよね。よいしょ。はい、じゃあお願いしまーす。一緒に頑張ろうね。支給品が届いてますね。ぜひ使ってください。上昇させて
登れる。のんと半分寝てるんだよね。お腹いっぱいで。よいしょ。よいしょ。君がいてくれなきゃ困るんだよな。わけないぜ。ほら。うわっと。頼むからぶっ飛ばされるなよ。あ、飲んでなくて。けるだろう。よいしょ。
しょ。よし。全力で行きましょう。はい、お疲れ様。よいしょ。移動。体験していってみようかな。準備もろもろ、どうぞお忘れなく。今日は堤防だね。や特にコメントもないから眠くなってくる。よろしくね。よいしょ。今度はどんなモンスターかな。ここ。頑張りますよ。誰かおしゃべりだけでもしてくんないかな。眠くなって。よし。
切れてる切れてるってか外れてる。来ます。避けて。ダウンを確認。今ですよ。いやじゃあもうお前この響き玉。武器の切れ味が悪くなっていますよ。どちらへ行かれるおつもりですかと。よいしょ。ありがとう。こいつは大した暴れん坊だな。体験のスキル編成下手くそなの。時を待っていた。全然軽く出ないんだよね。もう少しだ。じらすね。おいお疲れ様。よーしょ、あと1体かな。おいなんだちょっと
これで配信パーティーは終わり。準備もろもろどうぞお忘れなく。やあ、困難な任務ですが一緒に頑張ろうね。苦労に見合う成果も期待できますね。よし、行き連絡ましょう。事項です。アイテムが支給されました。いた。ターゲットだよ。おたるん。もう頑張りますよ。あ、にゃんこさんいらっしゃい。驚かせるこの貴様。カレンさんもこんばんは。にゃ持ちこたえて。強化しました。走り回れます。そのヒットか。
それじゃあほい。防御の強化が進んでいます。存分に。うわっ。お疲れ様。いやー、ずっとなことはめんどくさ。やあああはーいじゃあねここ手の森のモースはどいつもこいつもやりにくい。まあ経的なもんもあるからね。ああ、やっと立ちやれる。何のともういい加減私もネタが切れてきたので、なんかリクエストあったらありがたいです。おっ、わかりました。
でもどうぞ。じゃあだハトカレンさん貼ってるのかないの？ダハドン準備すればいいのかな？カレンさん貼る？はい、了解。あってことはでは張り切ってお願いしますね。タッチーはまだお預けだな。よいしょ。いや、タッチでいっか。いやうん。よし、お願いします。いやこれならまたイエティアンが段差の上にいる。ねえ、長いって。
いしょ。やあここやあお、やば。よいしょ。よいしょ。ほい。よいしょ。やあうわ、早かったー。よし、ちょっと。オッケー。そう。これなよいしょ。ね、ここと。
さざ波さんも頑張れ。傷口狙いたい。あーしまった。ごめん。よいしょ。もうあんたがほんと邪魔だ。うわっと避けきんねー。
ち受けたい。よいしょ。あ、これはいいや。とって遊ぶ。ここお疲れ様でした。Nehemiah Mazalike?10で人をやってるからそれで慣れちゃってるのもある。どうで、じゃあ何しやしょう。あー俺半分脳みそ寝てて変なテンションだよ。なんか寝不足の眠たったじゃなくてさ、ちょっと寝すぎかなーっていう眠たさが。大丈夫。行きたいクエストはあるかな。何行こっかな。
ました。いつでもどうぞ。何言ってます何言ってますディエイトオーベドこーいポエティかなローティンバットかよいしょありがとう準備もろもろ、どうぞお忘れなく。あどの半分寝てるか監視したらごめん反応は鈍るかもはいじゃあお願いします一緒に頑張ろうね。やあ
これ避けらんないよ。罠を置いたよ。聞いてみるね。罠を設置。めちゃくちゃ狙うんじゃない？相手の方見てた。足元見てなかった。
モンスターの落とし物をお忘れなく。罠を設置。そうだ。ありがとう。間に合わない。うわ、今構え入ってると思った。うわ、動けないし、ちょっとそっちでヘッド取ってくる。あかん。うわ、アルマ見ちゃった。うわ、間に合わないってだからこれ。なんで来ないの？よいしょ。ダメだね。大体大べで打ってイライラしちゃっては。何それ。
やあ、注意を引いてみるね。はったゲージが止まってるで買ったんだけどな。うわ、最低。助かった。ありがとね。どうも。はい、お疲れでした。シュベルド、解き放たれたもの。よいきた。よいしょは。はい、次リクエストアルパタトート。
コメントないから貼るよ。何かしらなんか書いてくれるとこっちも行動してやすいんでお願いします。では張り切ってお願いしますね。はい、了解。一緒に頑張ろうね。よいしょ。任務を開始。おい。切り札まで強化。ちょっとね、体力見てなかった。ご無事で何よりです。それにご安心ください。まだ機行会がありこう行こますから。う。ぼーっとしてきた。これなら
判定じゃないの。イエス。来ますね。避けましょう。戦慄で傷を癒しましょう。ダウンを確認。今ですよ。生きるならある。違いますか。持ちこたえて。ご用心ください。気象が急激に変化を。まず1。よいしょ。僕ここで待ってるね。Ja, tinti tuido samba. こ
さんこんばんは。行きますね。行きましょう。顔抜け。流れに乗りましょう。いやもうさっさと落としてくんないかな。どこも抜くなくってな。しまった。足終わる。
しまった。入ってないよ。この隙に物資を確かめましょう。
ちいたわ。何してんの。やいや、どうしてんのほんと。この響き玉。演奏の効果を確認。チャンスですね。お見事ですね。はい、それともお見事です。ごめん、一食え休む。限界。ちょっと一食え休ませてください。
あー、疲れたっていうか、眠さが限界だからちょっとって言って。誰とおしゃべりに行ってくんないかな。なんかコメントがあってくれると助かるんだけど、誰も喋らないんだよね、コメントで。はい、おかえりー。何か話題を振ってもらえばね、それね、こっちのセリフなのよ。配信者のセリフなの。てらどっちかっていうと、こっちの、じゃあ行く？とクエ休むって言ってるのにクエ行かないんじゃ意味ないよ。で行こう。やダーブ行こうじゃ。行きたいクエストはあるかな。準備もろもろ、どうぞお忘れなく。よいしょ。タイムリヒトさん、こんばんは、初見さん。で、嫌なことは特にないけど。だってクエ休むって言ってるのにみんなクエ行ってくれないんで、もう全然永遠と休むことになっちゃうから配信死んじゃうから行こう。
あ、どうぞどうぞ。ハンターネームお願いします。あ、いいです。行きましょう。上。ハンターネームなんて読めばいいのかな。リキャットで言おうかな。うわあ、リキットさんで、はいどうぞ。クエに言ってくれといえばコメントしようだがどうしろと。いや別にガーヘッドさんだけに言ってるわけじゃないよこれは。うん。では一から全部説明しますね。私は最初クエ一クエ分ちょっと休憩いただいてますっていう言って休憩してましたけれども、ちょっとクエに行くような感じはなかったので、はい。はいどうぞ。じゃあ違うのに行こっか。もうよいしょ。あ上しああ全然構いませんよ。わーってじゃあ違うの行こう。でも逆に言うとそこまで言わないとダメ。ちょっと今ちょっと頭回んないからなんて言えばいいのかわかんないけど、では張り切ってお願いしますね。レゴーさん、初見さん、ハンターネームよろしいですか？ちょっと待ってね。一気に増えたからどうしようかな。一気に増えたからはい
ハンターネーム、武蔵さんよろしくお願いします。はい、了解でーす。じゃあ、カレンさんとレガオさんと、カイムさん行ってますか？はい、了解でーす。じゃあ、レガオさん待ちで。はい、お疲れ様でした。あ、いえいえ、大丈夫ですよ。普段何色なんですか？髪色。あ、真っ白なんだ。はい、じゃあよろしくお願いします。よろしく頑張ろうね。行きましょうか。やーたここやー
あ、やば。よっと。やあここはやあはっはっここここ邪魔なのいいな。よし。やるうわっ。ありがとね。よいしょ。もうないだ。はい、ナイス。いや、あ、ドロッコンド。
やんなかった今。逃げた。いや、逃げ足早いなあ。了解です、カイムさん。手枠開けとくので大丈夫ですよ。ここここセイ倒れてこれならちょっと移動取るなやったら。あ、ムー一緒だ。ね、結構逃げるよね。
くんしつこよいしょ。はいはった褒めて。あ、了解。どんまいどんまい。あ、来た。見えない見えない。モンスターの落とし物がありますよ。やあ。これな、これな。ここ。なあ。ほんとこのうねうねは居合の道にもしぐだ。あ、了解です。もう多分終わるから待っててください。
疲れ様でした。よいしょ。あ、あー、そういう日ありますよね。その日によって全然さ、回線なのかこのサーバーなのかわからないけど、さってにやりとりがないってのはあんまりこと細かく言いたくもないし、決まり事も決めたくないんだよな。あんまりさ、誰でもそうだろうけど、冒頭を言い続けるのって言われ続けるのも嫌じゃん。あ、レガオさんありがとうございます。みんなとはね、自由にモンハン楽しみたいんだけどね。では張り切ってお願いしますね。はい、じゃあお願いしまーす。一緒に頑張ろうね。
一緒に頑張ろうね。やあ、あのラッシュはないんじゃないの。ごめん、今の私がダウンしたところが悪かった。ほんとごめん。だって眠くてほんとストゥーピードくめちゃくちゃ雑なプレイになる。ごめん、逃げらんないや。ありがとね。助かった。ありがとね。いってらっしゃい。ここ。助かった。ありがとね。助かった。ありがとね。投げ払う。
置いたよ。注意を引いてみる。うまそう。あ、来た。ダメだ。よー。立ち上がるのに合わせてあれはないんじゃない？よいしょ。やばいっす。よいしょ。注意を引いてみる。助かった。ありがとね。罠を置いたよ。
いです。あ、かわいい。いや、どうしようどうしよう。偶然なんて偶然なんていいだよ。どうしよう。そうだよ。考えておいたんだよ。今真似して2個としたのに。そうだね。いいよ、2個。いや、ぶつかった。日本語になんなくなった。ありがとう、助かった。ちょっとアイテム補充していきます。注意を引いてみる。吸収しないあいつ。
はい、カレンさんお疲れ様。ちょっと私もほんと眠さが限界なんで次でラストにします。はい、カレンさんお疲れ様でした。あはい。また、一狩り行きましょう。一狩りと言わず、狩り行きましょう。最後、じゃあ、テンオのレッドアウト張り切ってお願いします。ね。今日ね、初見さんはちょっと短くて申し訳ないんですが、すいません。今日は本当にちょっと休日でダラダラしすぎたせいで眠ってしょうがなくて、ほんとごめんね。ほんとね、もう少しねテキパキ動くんだよ。とか言うと次回がすごいプレッシャーなんで、まあそこそこ動きますってことにしといてください。お願いします。あ、いいよ、待ってるよ、カイムさん。ね、ほんと調子悪いときはほんと調子悪いからね。じゃあラストよろしくお願いします。一緒に頑張ろうね。支給されました。大丈夫ですよ。楽しくのんびりいきましょう。
ろさ入れた弁当。あ、やば。一緒に頑張ろう。下っていと。うん。迷うんだよね。居合で抜けても雷そうです。ねえ、嘘。残りがねか。レダウンね。あーにゃ、本当だ。使う武器にもよるけどね。結構ね、使う武器によっては戦いやすい相手、戦いにくい相手いるじゃないですか。あ、早かった。ごめん。あ、何それ。置き攻めはないんじゃない？パパ、だって回避しようがないもの。起き上がるタイミングであれやられちゃう。いってらっしゃい。
あ、了解。おああ、しらす食べたいな。しらすさんで思ったけど。よいしょ。しらすはシンプルに大根おろしと一緒に食べたい。さっぱり美味しい。わ今日はあれかな、4月は。よいしょ。あ、じゃあちょっとさし醤油入れて、ちょっと七味ご飯に合うような感じにしちゃっても美味しい。めっちゃしらすを食べたい口になってたぞ。明日戦いを仕事がいい。カイムさんがただ待ってるだけで暇だろうから、なんかちょっとお話でもするか。よいしょ。ね、よいしょ。私モンハンの他に GTA が好きなので、GTA 5のオンラインがあったり、よいしょ。5M 仮にしてますけれども、よいしょ。
シュバック。あとは配信外でやってるけどね。全然疲れもあるんじゃないですか。よいしょ。放って冒険の手、包みました。爆弾設置。次も爆弾置いたよ。爆弾設置。爆弾置いた。爆弾設置。爆弾置いたよ。ほれい。あれ、レーダー部ってこんな入ってたっけ？お、いや、早かった。いやー、今日はもう眠って反応がおかしい。もう一歩前に出るんだ。よし、今帰りまーす。上郷さんお疲れ様ー。バイムさんお待たせしました。ああ、よいしょ。ニャンパスタも応援ありがとう。助かる。ほんと日曜日なのになんでこんな眠いんだろうっていうぐらい眠かった。よいしょ。やっまあ、どんな感じでゆるーくね、やってますので、よかったらまた遊びに来てくれるとありがたいです。はい。あ、いつでもおいで。あんまりね、さっきも言ったけど、うちはあんまりガチガチに固めた感じでやりたくもないし、ゆるーく楽しくやりたいので、装備もね、どんなスタイルでも自由にみんなで楽しく狩りできる参加型目指してますので、みんなで盛り上げていただけると幸いです。
じゃあカイムさん、レガオさん、最後ブレスさんありがとうございました。ニャンパスさんはいつも応援ありがとうね。じゃあチャンネル登録、高評価、X のフォローよろしくお願いします。はい、じゃあ皆さんまた1週間始まりますので適度に頑張っていきましょう。はい、じゃあ皆さんありがとうございました。お疲れ様でした。エンディングおやすみ。朝の駅で少しだけ急ぐ、前髪を直して大丈夫って言う、昨日のため息ポケットにしまって、新しいいくつで一歩踏み出す。ねえ今日はうまくいく気がする、小さな願いが胸で弾ける。もう迷わない、もう下を向かない、笑顔のままで飛び越えたい。ときめき連れてく、私ちゃんと進む。ときめき連れてく、ほら未来は近い。手を伸ばして捕まえるの、この胸の